次のホールがですね、白ティーだとこの池を越えなきゃいけないんですよね。が今日は赤ティーです。今日は赤です。今日はね、茨城県にある浅見ゴルフクラブに来てて、で今4ホール目です。そうですね。でレディースティーで回っててパー、はい、取った分まおちゃんのイメージ DVD を視聴者プレゼントとなっております。はい、となっております。毎回応募できますんで、ぜひ、はい、概要欄見て応募もお願いします。お願いします。今のところ3点獲得です。3点、そうですね。3本 DVD が3本、はい、イメージ DVD 3本マークを近づいて、うん、マーク堀川プロチャンネルの堀川美くんプロチャンネルを見て、昨日そう、最近スライスが多いんですけど、うん、なんかこのボールの位置でこのマークを左にやるとなんかあ、こっちいいよみたいな。そうです、そうです。このマーク、うーん、何でもいいんですけど、やるとで、マークが見えなくなるとこう残ったものこういくからスライスするって言ってます。まあ、右に残ったのをこう言ってるんですよ。はいはい。ああ、それだと見えないもんね。そう、それだとこのマークが見えなくなるから、このマークが見える、見える位置でスイングする。おお、なるほど。めっちゃわかりやすくて。ちょっとやってみたくなっちゃうね。あれですね。南4番、パー4、269。いきます。オッケー、問題ない。はい。問題ない、問題ない。まだまだですね。だって今見えなくなったもん。あ、そうなんだ。そう、それを聞こうと思ったの。見えなくなりました。ああ。あ、もう見たくない。やっちまったみたいな感じだ。打ってる時に。あーって待って、見えない。やっぱやっぱやっぱなしっていうところだけど、もう振ってるっていう。そう、振っちゃってる。ちょっと戻りきらずでしたけど、はい、でも全然グリーンは狙えますね。傾斜、こういう傾斜は左に行きやすいんですかね。うん、あ、やっぱりバンカーじゃない。うん、ちょっと手前、えっとバンカーよりちょい手前です。手前、はい、こういう場合仕方ないですね。怖いし。アプローチで寄せて、パー。寄せてパーしかない。サンドイッチ35から40。弱いか。うん。行ってみよう。行ってみないとわかんないな。あれ。いいとこですね。まおちゃん、やばい。すごい。え、すごくないですか。やばい。結構やっとる。すごい。これはちょっと真剣に、慎重に。よし。ちょっと一緒に読んでくださいよ。左カップいっぱい。
左？ああ、そうね、スライス。外してしまった。でも結構いったし。こういう距離、こういう距離。何？外さんでいいんか。まあちゃん。すいません、ボギーでした。あの距離は外す。ちょっと惜しかったですね。まっすぐでしたね。まあまあまあ、まあまあ、まだまだまだ、まだ全然、まだ前半戦なので。まあちゃん、はい、撮影とかの、はい、まあ、イメージ DVD もそうなんだけど、はい、まあ、こういうのもそうで、いろいろ撮影とかロケとか経験されて、はい、今までで、うん、はい、面白かった、面白かった、うん、面白かった、いっぱいあるな。だよね、基本面白いもんね。基本楽しく撮影させていただいてるんですけど、面白かった、逆の面白かった、逆の悔しかった、悔しかった、悔しかった。去年撮影した番組のゴルフ番組、芸能人女性ナンバーワンっていうゴルフ番組に出させてもらって、決勝の手前で落ちた。あ、決勝戦行く手前で、だんだんこう人が落ちていくんですけど。なるほど、ゴルフサバイバルみたいな感じ、みたいな感じの設定で、でだんだん落ちていって、で決勝3名までか、うんうん、上がれるんですけど、うん、まあ、運よくこう上がっていって、で最後その決勝の手前でパターを何パットしたのかな、3パットか4パットして、もうそこでもプレッシャーっていうか、もう自分の気持ちの弱さを感じましたね。なるほど、はい、ゴルフってもう自分の気持ちじゃないですか、なんか、うんうんうん、それがもうめちゃめちゃ悔しくって、多分今再放送もちょくちょくやってもらっててしてるんですけど、たまに知り合いの方からめちゃめちゃ悔しそうだったねってメッセージ来ます。それぐらい悔しくって。芸能人ってどんな方が出られてたんですか？心さん、あ、心ちゃん、心さんとか、うんうん、秋山マリンさん、うん、マリンさんと阿部桃子さん、うんうんうん、とか出てて、でその3名が決勝行ったんですよ。あ、今そう、今言った3名。なるほどなるほど、そうです、うんうん、決勝行って、そうです。まあゴルフ前で名前が通ってるもんね。そうです、そうです、うん、そうだから、まあまだまだだなって思って、まあ、まだまだなんですけど、これからもっとゴルフのお仕事していきたいので、うんうんうん、そこを強めてかないといけないなって思ったところです、うん、またそういう機会があると思うんで、ちょっとそこで、いや欲しいです、頑張って、そう、またチャレンジしたいんですよね、うん、まだまだ。でもみんなうまいですね。うまいです、やっぱり全然うまくて、なんかもう名前がもう、かわいいし美人だし、もうスイング綺麗だし、びっくりしました。阿部さんとかも、うん、プロみたいな。あ、びっくりしました。初めてお会いしたんですけど、全然異次元でした。南5番パー4、291。あ、やばい。うん、どうだろうね、なんか広そうな気もするけど、OB はない、 OB なし。まあ行ってでいいんじゃない。行ってみる、うん、とここは出すだけって感じですね。結構難しいです。そう、この間こういう場面で木に当たってアンテナに入ったんですよ。
ダブルパンチじゃん。そう。怖い。はい。今出すだけで次3打目85ヤードアプローチ。で、弱い？おお。いいんじゃない？ナイス。あ、ちょっと奥行ってるけど。まあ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 。でもね、林の中行って、はい、しっかりの出して乗せて、微妙ですね。あ、なんかさっきと似てる感じがするですね。ということはまっすぐ、うんうん、真っ直ぐ。すげえ。よし。パ。パ。嬉しい。おっとね。しかもちょっと曲がったね。そう、あそこたちとなんかちょっとすごいなと思って。よかった。入ってくれて、なんか。まっすぐっぽいこと言っててさ、はい、曲がって入んなかったらさ、おめえダメじゃんみたいなさ。入ったらね、もう別に何でもいいや。今視聴者プレゼント4本です。4本、4本ゲッツ。よし、南6番パー5、ここに来てやってみてください。はい、436ヤードうん、いけいけ、いってます。いい感じ。いいですね、赤はやっぱり。赤いですか。あ、やばい。いや、戻ってくる。で、下っていくから、うんうん、問題ない、うん、よし、本当に当たらんな。パー5だからうまく戻ってきた。しっかりいった。お、これはまた良い。良い。これはまた良いです。止まる音してね、はい、ベタって。いいじゃないですか。マジか。はい、ちょっと光ってて見えないけど OK だと思います。あれ入れればバーディーです。おお、ちょっと進めしていきます。はい、似たようなまた距離ですね。バーディーチャンス的な距離です。ちょっと8番アイアンが、そうですね、最強すぎて得意のクラブに追加してないんですけど、ね、得意のクラブ。これはどういった、普段、うん、こっちからも見たりしないんですけど、今日は見る。今日は見る。まっすぐしっかり行きたいと思います。あ、曲がった、うん、やばい、しっかりすぎた。まあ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 、これで入れればやばいやばい。入れ、あー惜しい、やば、ボギー。こっからスリーパットって。スリーパットってキャー、変なとこ見しちゃった。
それでもボギーですからね。なんか好きな人に変なところ見られる感じする。あ、本当？そんな感じ。感覚として。それぐらいなんか悔しい。3パック。